や、こないだたらいの上でやった時は全然割れなかったの。だからもう割れねえんだと思って部屋でやったら一撃で割れたの。なんでかなと思って、これがねたらいに浮かんでたから、でっかいマスダンパーじゃないけど衝撃逃がしてたんじゃないかなと思って、なんで今日は設置した状態で同じことやっていこうと思いますマジ勘弁。普通やないかい。うわっ割れたなセーフ。もうちょい割れてもいいね。こうしよう。ああ、今じゃない。そんなこともあんの？お前もか。
ってみて分かったけど、全部のベイで水風船が割れるわけではない。結構重めのベイの方が割ってくれる。軽いとね、ただボヨボヨするだけで、重いベイでもいつでも割れるわけではない。結構運の要素もある。割れないと本当にトランポリンみたいなビヨーンって、どんなベイでもバウンドアタックができるっていう感じで、それはちょっと楽しいかも。必ずしも割れるわけではないっていう運の要素が絡んでくるところがちょっと熱いかもしれない。でも割れた後は半分くらいで水外出て残ってんのがちょっとだから、そのままウォーターベイバトルっていう感じ。意外と楽しい。おすすめ。でもやっぱ相手吹っ飛ばして割れたっていうのはそんなないね。勝手に突っ込んでって割れた、うわウォーターベイバトルじゃーみたいなのが多い。そこに楽しさ見出せる人、ぜひぜひやってみてください。というわけで水風船デスマッチというのをやってみました。片付けはね、相当めんどくさい。一人でやるのはね、おすすめしない。